うん近くでね。これ一般の人でも。パトカーかなんかわからんけど消防署、あ、それで消防自動車だ。全然違和感なかろ。普通に上がってくるの書いてあるの。
それでは、準備の方をお送りしたいと思いますので、スタッフの皆様、どうぞよろしくお願いいたします。これはですね、